中国の海洋での動きは、世界で迷惑がられる昨今、日本の尖閣諸島でも日々エスカレートしている。今回は、中国がなぜ尖閣諸島に固執するのかと、日本周辺での動きを詳しく見ていきます。中国は極東でもそうですが、南シナ海でもやりたい放題で、節度がない。くしくも、同じ2023年6月8日、日本の領海である沖縄県の尖閣諸島周辺の海域と、鹿児島県の屋久島周辺の海域に、中国の船舶が侵入。前者は中国海峡局の2隻、後者は中国海軍のシュパン級測量艦1隻とされている。まず、尖閣諸島周辺海域の事例では、当該の海域に、日本の漁船1隻が出漁しており、その海域を自国領だと表明している中国海峡局の船舶が、日本の漁船を追い払おうとしたための行動であったと推察されている。この日本の漁船1隻には、日本の海上保安庁の尖閣諸島専従警備を担う巡視船がガードを行い、領海へ侵入してきた中国海峡局の船舶に対して、その接近を阻止し、日本の領海内から立ち去るように促したという。中国側は、尖閣諸島のことを、自国では魚釣島と呼称しているが、2012年から中国領海法という国内法の文言上でも、魚釣島は自国領だと一方的に記述しており、周辺国と軋轢を生んでいる南シナ海の島嶼部と同様の扱いにしてきている。よって、中国の理屈では、尖閣諸島の周辺海域に侵入しているのは、彼らからすれば、日本の漁船、及び海上保安庁の船舶の方であるとの認識のもとで行動しているわけであり、残念ながら、外交交渉で解決するとは思えない。しかし、こうした中国のあり方は、建国以来、ずっと続いてきたというわけでもなく、中国は、2000年代以降の経済発展に伴って、そこで得た国力で、海軍や中国海警備局の増強を推し進め、近年になって、実力で、その実施を企てている状態だ。日本政府の立場は、尖閣諸島は、これまでも一貫して日本領であり、これをめぐる領土争いそのものが正規しているとは認めないという、態度を継続しているが、中国側の狙いは、まさに、これを領土紛争が続いてきたように、世界に向けて振る舞うことにあるのだろう。そうすることで、国際的には、いかにも尖閣諸島をめぐっては、これまでも、日本と中国とが、互いに領有権を主張してきたが、日本が、一方的に、実効支配をしているかのような印象を持たせる効果を期待しているのだと思える。さて、もう一つの日本の領海への中国海軍艦艇、シュパン級測量艦一隻の侵入の件だが、6月8日の午前10時頃から午後1時までのおよそ3時間ほどにわたって、鹿児島県の屋久島沖の南西方面の海域に入り込んだことが確認されている。中国海軍艦艇であるシュパン級測量艦とは、満載排水量が5883トン、全長が129.3 メートルほどの規模の艦隊を備えており、その大きさは、昨今の各国海軍の基準に照らしてみれば、水上戦闘艦ならば、フリゲート艦にほど近い。海上自衛隊の最新鋭の護衛艦であるもが身型の場合、基準排水量が3900トン、満載排水量が5500トン、全長が 133.0 メートル、全幅が、16.3 メートルという規模であるので、それらとほぼ同等の大きさと考えてよいだろう。中国海軍のシュパン級測量艦は、昨年2022年12月にも、同じように、鹿児島県の屋久島の沖合の日本の領海に、およそ3時間半ほど侵入した前歴があり、2022年だけでも、これを含めて5度目というほどに、
その行動を常態化させつつある。こうした屋久島沖の日本の領海に、中国海軍のシュパン級測量艦が侵入してきている理由については、その辺りの海底の地形のデータを収集することが最大の目的だと考えられており、同海域への自軍の潜水艦の進出ルートを探るものと目されている。海中を先潜航して航行する潜水艦の運用にとって、自在にその活動を行わせる前提としては、事前に詳細な海底の地形を把握しておく必要があり、それがなければ安全に進むことができず、最悪の場合、海底で地形との衝突を起こしかねない。これだけ軍事用の偵察衛星や偵察機による情報収集能力が向上した現在であっても、海底の地形を把握するには、実地でシュパン級測量艦のような艦艇を用いた直接のデータ収集が必須で、そのためには中国海軍は領海侵犯を厭わないと見るべきなのだろう。また、こうしたシュパン級測量艦等の艦艇は、海底の地形のデータを収集するだけにとまらず、海水自体の温度や塩分の濃度なども調査していると思われ、季節によっても、潮の流れは異なることから、複数回の調査が必要だと考えられている。太平洋への中国海軍の潜水艦の進出は、もちろんのこと、屋久島沖の日本の領海にまで、あえて侵犯を犯して、シュパン級測量艦を航行させている意図は、台湾への武力侵攻を行う際にも、必ず必要な情報を収集しようとの考えがあるゆえだろう。実際に、台湾へと、中国が武力侵攻を行う際には、アメリカ海軍の艦艇の接近や、日本の海上自衛隊の艦艇の動きを抑止する必要が生じ、そのための有力な戦力の一つとして、中国が攻撃型の潜水艦を日本の南西諸島方面に誘導させることは想像に難くない。これまでは中国海軍の潜水艦の性能は静粛性に難があり、アメリカ軍や自衛隊の対潜哨戒能力を考慮すれば、探知、発見はさほど困難ではないと見る向きも少なくはなかったが、何しろ中国海軍の潜水艦数の増加は著しい。今のロシア・ウクライナ戦争を見ても、まだまだウクライナに供与された西側諸国製の兵器の本格的な使用頻度は高くはないとはいえ、多少の個別の性能の優位性だけでは、戦局全体を左右するような効果は今のところ感じられない。さて、中国海軍は今回のシュパン級測量艦以外にも、水上戦闘艦で経ない情報収集艦を他にも多数保有しており、海での戦闘に際しての戦場の認識率を高めであろう情報収集能力を強固なものにしようとしていることがうかがえる。そうしたものの代表例として東潮級情報収集艦が挙げられるが、同艦は1991年に発生した湾岸戦争においてアメリカやイギリスをはじめとする西側の主力軍が敵であるクウェート軍に対して綿密な情報収集を行った上で精緻な爆撃を敢行したことが大きな建造理由とされている。中国軍では湾岸戦争においてアメリカ軍やイギリス軍が精密誘導兵器による効果的な空爆を成功させた事例を見て、その攻撃には事前の詳細な情報収集が必須であることを踏まえ、自軍にもそうした機能を設けることを推進したとみられる。まず、中国海軍では、情報収集艦として812型を建造し、以後813型、814A 型と建造を続けて、情報収集能力の向上を図り、1999年に815型として建造を行い、これが東潮級情報収集艦として識別されている状況にある。
815型は、このオリジナルが1隻、改良を加えた A 型が4隻、さらにそれを更新した A 型、改めが4隻と、2023年時点までに、合計9隻が建造されて就役し、これらが、中国海軍の北海、東海、南海艦隊に配備され、各部隊で運用中されている。中国海軍では、北海、艦隊が、青島に司令部を置き、北海と黄海を担当。東海艦隊が、安市南市に司令部を置き、東シナ海の南部と黒海を担当。南海艦隊がたたえ、絵に、司令部を置き、南シナ海の、パラセルスプラトリー諸島や台湾海峡を担当している。この中で、日本が直接的に対峙する東海艦隊に、東長久情報収集艦の1番艦である、北極星号が配備されており、また、4番艦のテンクルル星号も、2016年6月に、鹿児島県の口永良部島の沖合の日本の領海を侵犯した経緯を持つ。東長久情報収集艦は、無論率先して、水上戦闘を行うような艦種ではなく電子偵察船と位置づけられてはいるが、37mm の76式連装機関砲1機、25mm の61式連装機関砲2機、3連装の単魚雷発射艦2機等の固定武装が装備している。ただし、1番艦の北極星号は、30mm の H、BJ14 型艦砲1機と 14.5mm の機関砲2機等に、兵装も換装されており、同時に、レーダーもフェーズドアレイ方式へと改修されている模様で、中国海軍幹部は、2017年に、同艦の主要な任務を、暗号解読だとも述べている。